デスとミラ。眩しい季節に2人は出会い、誰かいざ子供ができた。それから16年、愛する我が子は大きな病を抱えている。アルミの나이는이제16살이지만신체나이는80세가넘습니다。17歳で親になった2人と、16歳で80歳の体を持つ息子、正反対な彼らにある日起こり始めた事件。놀리라고죠。아야。アルミ는어떤아이인가요？안녕。나는이사하라고해。16。너랑같은나이야。어머니아버지가나를가졌을때둘의나이겨우17이었다。길게는두달보고있어。아무래도다내잘못인것같다고。제발태어나지않게해주세요라고빌면서。죄송해요。제가아빠어머를잃어있네。저희세식구만꼭같이있고싶어서그래요。이야모든게다좋아요。微笑みを絶やさず今を生きる、ある家族の愛の物語。어저기떨어졌다떨어졌어。아름이네가내아들이라는게너무너무좋다。世界で一番愛しい君へ。